はい、こんにちは、杉野です。今回は、あんかけくんが世界のあんかけくんがいるので、そちらの体操を見ていきたいと思いますね、あんかけくん。はい、あの、あんかけです。はい、なんか何回も世界共通されてます。今回、あんかけくんが使うデッキは何ですか？今回使うのは、まあ、バンドの中でも多分、まあ、現時点だとちょっと電源型が流行ってきたので、うん、もう時多かった、いわゆるフィーバーモカです。はい、扉だから。モカ、かわいい。これが世界4位を取ったモカ。かわいい。世界4位取った時はそもそも1が暗かったので、まあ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 、まあまあせまあまあ、モカだと。世界大会4位だったモカ。世界のモカだと。で、僕が使うのは、不死身ですね。扉電源の不死身です。で今回はイモアンと、マーヤ君がいるので、そちらに何か意見等あれば聞いていきたいと思います。よろしくお願いします。よろしくお願いします。お願いします。で、アンカケ選手は、先行移動でワンパン移動入ってるんですね。移動入ってます。うん、かわいい。あー、ちょっとちょっとすいません、僕のここを手札見えづらいです。気にすんな。まあちょっと位置が悪かったですね。そこはご用意してください。はい。で、クラマカンダンで、パンプもできて偉いんですけど、移動がそもそも正面いないんでダメですね。で、レベルあで、お、横引いた。とりあえずやっと、まあ、扉してたから、あ、こんばんは、よろしくお願いします。はい、でもハンド何右から、あ、5つのリミ、扉、モカ、おL3 の生え出しヒーバー。もうよくわかるね。ヒーバーと、あの緑の顔ないの、あ、あれか、あの、アダチか。全部はね、僕もアダチと扉か。だから扉2枚抱えてるじゃん。いいね、そういう、いいよ。ちょっとわかりにくい。ミニキーあったやな、手札もっと見せんかい。で、とりあえず、いわゆるニラッカーと、いわゆる視界回収から出して、はい、まあ、クライマックス落ちたんで、自由に1を振って、これで、ああ、立ち打ちだ。立ち打ち。立ちじゃなかった、立ち打ち。とりあえず、ここまで出したというのは、まあ、どっちの上から攻める。はい。キャートはエンドのキャラを回収して、次のターン。次のターン、フィーバーをしっかり決めたいと。で、今上から攻める、リバースサンルック。リバースサンルックですね。で、自身。エールさんで1点、はい、キャンセルキャンセルと入ってなかった、すいません。で、キャンセルが強い、もうすでに2キャンした、3キャンしたか、すごいな。で、トップドローが2000件トップドローで引いて扉引いたんで、これは扉ルートだなと。よかった。1周目3パンされて3キャンし、扉も引けるんけ、すげえな。いや、すごいすごい。いや、クラマだけ今回はどっちか引けるといいな。クラマなんもないとすげえきついかなと思ったんで、いちいち多めに持ったんですけど、集中回収して集中っす。やりたい放題じゃん。いや、あの、初版にクラマ噛んでたんで書きたくて。ああ、なるほど。うん、そう書かんといけんか。で、後手でライン確認して、ただ8周中の3003、あの、0戦応援のおかげで不面ですね。なくて、こっちに移動すると移動も同時、移動も同時2000が、うん、アンカケ0の構成が移動と移動メタ。僕はそれ、移動4枚、多分移動メタ3枚、いわゆるネーム互換の開始の稲妻互換の2枚、うん、アタッカー。で、僕は2枚で欲しいカードが出たんで、もうやめて切りました。杉尾さんも反動なかなか、あ、僕は結構反動、今もう1の準備とかもできていいなって。1、扉、早出し2000件、まあ、やりたいことは、やりたいことはだいぶ準備できていいなってところですね。この次はあんかけがフィーバーで、僕はこのターンクロックターン置くかどうかだけ。まあ、フィーバーめちゃくちゃ反動増えるもんね。そう、増えるときはなんか一気に増えるんで、うん、スパイのカードで2枚アドバンテージ予測できんよね。その辺にクロック置いて横引いてめくってとかしちゃうと、やっぱどうしても一流ができなくなる、うん、はい。で、1-0のアラームなんかクロックに置くやつと、上からレベ3引いて、うん、で、今ヒーリングが2枚ともう1枚0ミドル。いいね、解説がいい、素晴らしい。
で、とりあえず、まあ、フィーバーの1、0、3枚、2枚、2枚と、世界ところに置いて、世界。これが、ザ・ワールド。世界の秘訣。あ、ただ先上がりして、まあ、出すの出しただけなんですよ。ああ、扉噛んでくる。結局扉噛んじゃうんですよね。ちょっと置かなかったら、これ結果論的にはまあ、キャンセル1万、1万、上でキャンセル。あだち変えるんだ。うん、多分ごめん、何も考えてない。何も考えてないけど、次のターン結局開始1、もう1がもう1ターンあった時に、ブロックを置いて、まあ一番、まあ、いいカードは多分これぐらいだから。まあでも、まあ、去年で言ったらモカ一番ね、うまいプレイヤーですからね。うまいかどうかさておき、いやいや私運が良かったっていうだけ。最強のプレイヤーでしたからね。いいじゃん。うん。切ってけ。はい。では、ダチ回収。もう、ハンドが緑ばっかやね。で、フィレスめくってキャンセル。まあ、僕はめちゃくちゃ焦ってますね、これ。赤置くべきやったで、3。あ、赤置けんの？一生置きたくないもん。いや、そうそうそう。いや、でも赤発生するやろと思って。機械周知、トップチェック、クライマックス確定で終わり。ですね。で、回収して、これで半端だよね、確か。半端してない、この時。あ、まあまあ、マッチングは不死身だ、不死身だからなんか防御札金配したの、春菜も。いや、可愛いからに決まってんだろ。それからなんか引けず、まあ、欲しかったよね。あの時、1の2か。うん、僕は結構赤をお祈りして、今、トップすごい祈りが出たんですけど。赤引けって思ったよ。そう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 。わかるわかるわかる。引けみたいな感じで、あれしたんですけど、引けなかったんで。セブロさん、11叩いて。ここ11叩いたのがそもそもめちゃくちゃ弱いっすね。しょうがないね、これは。めちゃくちゃやった。これなんでしたっけ、マーカー貯めて、パンプ振ってレベルアップしたらマーカー貼らないと。うん、あと進行。こいつが、ああ、進行が、うん、こいつが0でパンプ、あの3号とかになれるのと、あの、まあでも今、状況的にもちょうどいい感じのライン。うん、あと、あの、赤が起動、で、ストブだから、で、相手にバーしたら、その、ただで、無料で起動使えるやつって意味で、本来は、あの、11が満面出て、そうそうそう、はいはいはい、うん。まあ、でも、今のところ、いい感じ、お互い、メントリーで。草木新婚が自身に取れる確認しましたね。完成。で、ニッパーテキストでホール。エルサン。選択肢が特にない。タクを選ばせないこのキャラクターは。よし。おお、2キャン。やる。言うて控えなもん。この天元は嬉しいのか。いや、僕、友のりが2枚いかない。あそこが2枚あるんで、結構ショックですね。この天元結構嬉しかったんですけど、内心。友のり2等やもんね。そうそうそう。友のり2等なんで、あの、クロック2枚友のりがある時点でめちゃショックですね。残にキープってことは1枚あるって。いや、残1っすね、これで。ああ、残1か。ああ、1枚見て。柄的になんかもう2枚あるかと思って。1枚見て、クラマじゃなかったらやめようと思ったんですけど、クラマだったんで。ちょっと玉が。ああ、なんか左上のところが斜めってるから、ね、1枚あるかと思って。で、パン入ってきて、で、クロック、まず、もうパンで。全然覚えてないな。サインヤラか、この試合一番多いじゃない、一番最後の試合なのに。今一番最後。一番最後の試合だからこそ一番記憶がない。一番記憶がない、多分。集中して、ノーヒット。とりあえず、まあ、石井君自体は、まあ、結構あるね。集中まで。11枚か。うん、まあ、達集中あるから。6ターンも走るかな。で、残 3? ってことか、もう控え8枚ぐらいある。山はかなり綺麗に作れてる。あ、で、で、あとその現状、そう、結局前のターンアタッカーもアホなんかなぜか持ってこなかったせいで、現状まともなアタッカーこの1-0しかなくて、ブロックを置いちゃうと16になって、はい、このカードのテキストが使えなくなっちゃうので、はい、多分置かなかった。うん、なるほどなるほど。でパンペでテキストで入れ替えて、今回じゃ黒からアタック1操作のアタッカーも。うん、いやー、これ見ると本当にさっきの11ちゃんと出しておけばよかったな。まあ、でも11当たった場合は結局ここであのアラームの移動させてクロックに飛ばすことができた。ああ、そっかそっか。ああ、確かにアラームあったね。
まあでも1日ぶっちゃけストックブーストしたらただやから、まあ確かに。まあでもバンドリガー的にはやっぱ飛ばさない、飛ばさないと、まあ面がきつい、ね、で効果で付与して、あれどうだ、2000万はどこに振った、左じゃん、2000左に振ってたと思う、左だったと思う、うん、自身が総裁でしょ、うん、左の緑に振ってたと思う、で総裁では今アラームテキストをフロントしてる、うん、あと上から踏めるから踏んでもよかったけど、多分チョココロネの時が後ろにいたから踏めに開けたんだ、うん、でこれ入れ替えるんだ、入れ替えるあんま覚えないけど赤にあるならやっとこみたいな、 あるか、これで黒く漂って2-0、なかなか充実してますね、キャンセルもしたし、ああまあそうですね過去に嫌なことでもあったんですか、たくさんねもう一回喋れる、いやこれめっちゃ悩む、いやこれめっちゃ悩むんですよ、とにかく最初に青を置いたのがミスったなと思って、全然聞こえ、いやとにかく最初に青を置いてしまったのがすごいミスったなと思って、まあ、瀬戸さんあれ山集中ですか、どれが青の集中、あの、あ山集中、あそうです、とか、クラマカンダラ先輩って、まあ、とりあえずこれを履こうという集中か、そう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 、いや本当はねもう千と一鈴出すつもりだったけど、シナリプラン変わったから、まあイスズ成功してもこの盤面じゃ後列のリミが邪魔で踏めないっすか、確かに、うん、まあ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 、で戦一派移動されて、あでも前の光景、あ真ん中でダメよ、どっちにしろダメよね、よかったよかった、で待って、まあ、正直11オルケそこで維持しながらやるしかねえなって思って、あっしゃ帰ってきた、あいつしつこいんすか、緑はっせんと椅子で普通に面取りたかったんですよね、正直助立ち込みだと多分あれじゃない、あのアラームじゃないと踏めないかなと思って、うん、そうね、下からじゃない、うん、下からじゃないと踏めんかなと思ったんで出したかったんですけど、ね、で、はい。なんだろ。でもうクロックスキップ。クロックスキップ。うん、で外して、はい、これ困ってる。何投げようかな。移動目。そうなんか上から引いたら一だな。今さら多分一出す。あ一入った。まあ、じゃあこっちなんで2000件でギリ届かない、500負けてる、横まで打つかな、ああ届かない、9.95ぐらい、効率で戦場所752-2000、全部取る。かんで、まあ、次扉コース吐く幅以外はハンドの質も上げる。まあ、5にキャン。でかいのハード。1コース3個。お、センタポイント。あるんじゃなくて2枚かな。あ、ほんとだ。引くねー、スゴさん、チョビラ。チョビラ。チョビラ。チョビラ引くねえ。持ってる。スゴさんの時聞こんけど、スゴさん喋ってる。スゴさん死んでますね。スゴさんこれよく見たら階段落ちてる。ちょっと妹さんと僕でスゴさんのターン開始します。それ、まあ、とりあえずね、これ黄色が発生してるのがすごい不安です。黄色って何に使うんですか。
ね、さすがにカウント入ったんじゃない？イベントカウンター確か黄色じゃん。やろう。まあここはね、でもまあとりあえず、え、声入ってる？聞こえる？いや、今聞こえ始めた。オッケーオッケー。で、イベントカウンター入ってる？入ってない、入れてない。ああ。だって4色になるもん。あ、そっか。うん。俺は普通にヒールとセントリーするのが強いと思ったんで、入れてないっす。あ、ここあれだ、真ん中の移動目のところに置こうとして、まだ置いてない、置いてないみたいな、うん、そうまだ置いてないって言ってますね。で、僕扉2枚引いちゃったんで、クロックしたらもう掛け山になっちゃったんで、しょうがないんでここで壊れるしかないですね。戦一で、戦一もう次もあるんで、次に戦一と戦と伊鈴を使ってまあ結構いい感じの詰めができるんじゃないかなって思ってます。なるほど。うん。本当はここで戦闘に進むまで出して、一回面取り出したかったんですけどね。で、サイド。で、サイドですね。1点の方、できれば入れたかったんで。あと、自分にダイレアクトンは結構今ここ痛いんで。そうやね。うん。で、で、3回、得たまま。さっき前のターン扉で加えた、はい、ミラッカーを、コスト、うん、前のターン間の扉。まあ、あとレベル3で、ここはもう3に向けての準備、まあ面も取れるし、もうしっかりと、もうここ次3に上がってもいいようにって感じですかね。そうですね、面は2面ただで帰ってきてるし、うん、でまあこう単純にレベル3の用意に向けて反応してあげる。はい、生きてるのが多分3枚目のモカと、あれ何、一応相手は、レベル応援ですね。ああ、レベル応援なの。4枚目のヒールを持ってくるか、うん、その面で一応最低限サイズ出す、ああそれ今度出したんかと、残り出したかと、これで山が4枚になったんで、はい、ラッカー出さずに楽しさ、今回集中2ヒットで上がったんで、はい、そのコストをレベル応援でしとく。なるほど。で、2点。僕はこれ全部入るんで、何も言えんすね。で、ただ足首自体はまあまあ、僕いいんで。27か。うん、27リフっすね。あと、こっから僕結構、セントイスズ、連番で、うん、連番戦1で、まあ、正直3キャン要求まで持っていけるんで。連番ってあれコスト何コストかな、5コスト重かった、5コスト重かった、ね、いや 2コスト残しとけばいけるんで、アタックの終わりだから。あー、またヒールと2コストの2コストと反動を残しとけば、まあ、いけるんで、連番は結構いける頻度高いっすよ。このキャンセル嬉しいな。で、ドローして微妙。いらないんで、戦一打った方がキャンセル数増えるんで。そうやね。うん。取ってみて、ちら。ドドーン。成功。で、クロシュークロシュー、連番まで。なるほど。これで、3の、あれなんで、今から3点4、3点確定してるんで、1点2点クロシューと合わせて。なんで3、1で、3件要求ですね、これで。これ、もう1点ヒールせんの？したら、ハンドが足りんす。ハンド2枚だから。おぉ、イエー。うん。突然の英語、うん、あの That's right! ハンド握りなんで、ハンドが足りないんで、ここは、Yeah! ヒールはできんす。Cool! Perfect game! You are cool! OK, okay! okay. ただ、3件要求は結構強いかなと思ってて、ここで。強いよね。うん。2件要求、3件は。山は強くした方なんで、うん、
いいね、気持ちいい、ね。わーお、キャンサー。ー DNA になって。わあ。リフラメとシュートもらってレベルアップ。で、3点。止められて、エクロス。わーお。で、3から4点。フォー。止められて、わー止められて。みんな一発だから悩みますけど。さすがにちょっと悩みますね。まあ、入れても。入れても終わらんし。踏まれた時にコストもったいないんで、でこれぶっちゃけ連番したかったらもう一回3コスタンコールすれば登場時じゃないんで、ああなるほど、うん、で3回切ってまあまたカラーがないからクロックを引くからなんですけど、これ引くやつやん、そう引いたのは扉扉残念ですか、ユアヌーブで、あしょうもね、あの山扉、ただ扉の横に一緒に引いたのはパンスモノボール。パンやることはとりあえずパンパンスパパンやん。一点。おお。ああこける。ヌーブ。やるよ。ただ僕山結構今強いんで、あとあの山に4枚残ってるんで、まあパン打たれても、まあ、ストック5枚だからちょうどじゃん。我慢できるかなと。レベル3出して、ね、お願い、パーン、やっぱりその願い光景、これ打つんすね、パンパンスパパン、うん、まあ、あの打ちますね、うん、普通にやってもこのターンして見切れないんで、ああ次のターン、うん、次のターンを見てってことですか、かん、あなるほどなるほど、結局最終結局ストック使われても光景多分使うタイミングとかも消えちゃうんで、ああここでもう使ってしまおうってことですね、じゃあ、うん、3点入って、もしかしてもしかしてこのゲームで4点キャンセル、おお、うん、イエーで3から3点で、おおでこは光景が強かったということで死んでしまいましたと、ダディクールはい、やっぱこのゲームは全部光景できてるんですよね、いやすごい光景に3枚ちょっと、まあでもいやプレイング塊でした、うん、まあやっぱり強いなという、やっぱ世界をね、世界戦でもかまでいけて勝てるプレイヤーはやっぱ違うなというふうに思いました。ってことで、どうですか最近のモカって結構バンドリー、まあでもどうですかね、あのやっぱスグロさんのあのこの前出していただいたあのランキングとか、あーはい、見る限りやっぱバンドリーはまあ結構低めの位置にいたし、まあ、僕も正直やっぱ電源が入ってきた環境の中では、まあ、フィーバーが通しづらくなってしまったんで、うん、そういった意味では評価はあれが妥当かなと思って、ああまあちょっと難しくなってきたってことですかね、そう、うん、というまあでもまだ勝てる札は結構残ってるんで、まあ研究次第でまだまだ選択肢も多いから勝てる札は、まあそうね、強いカードはまだあるので、うん、バンドリーしてくれる中でとりあえず面白いです、じゃあまあそういったところをうまく使って戦っていこうということですね、あとあとは年末の追加で負けるはい、まあ追加もあるんで、まあ全然まだまだバンドリーいっぱい持っていた方がいいですね、みんな集めましょう、まだ集めるタイトルなんで、はい、はい、というわけで、今回はあんかけ選手のモカのバンドリーの勝利ということで、はい、皆さんご視聴ありがとうございました、ありがとうございました、あんかい